皆さんこんにちは、こんばんは。レゴニュースのスタッツです。この動画では2023年第2回レゴアイデア製品化レビューへの進出が決定した作品を紹介します。作品のバックグラウンド情報や製品化される可能性がどのぐらいあるかなどを分かりやすく説明します。今回のレビューは進出作品が多いため、いくつかの動画に分けて紹介しますので、ぜひ全部ご覧ください。水の都ベネツィア。イタリアの観光地ベネツィアの街並み、ヨーロッパ風の赤瓦の建物やベネツィアの代名詞である運河とゴンドラを再現しています。上から見ると運河の様子がよくわかりますね。屋根はヨーロッパの建物に多い赤瓦ですが、ここにはシリンダーパーツが斜めに並べられています。ヨーロッパにはなぜ赤い瓦が多い？この赤瓦は地中海沿岸の建物で特に多く使われています。ネットで調べた限りだと、赤い屋根は現地の材料で作ったテラコッタと呼ばれる素焼きの瓦で、水分を通す性質があり、雨の少ない地域に向いているそうです。昔はベネツィア共和国だった。ウィキペディアによるとベネツィアは5世紀のゲルマン人によるイタリア侵攻から逃れた北イタリア住民が湿地帯に避難して高床式の建物で町を作ったのが始まりです。地中海周辺の歴史本を読むと、ベネツィア共和国と海賊の話がやたらと出てきますので、昔から存在感のある場所だったのですね。ベネツィア共和国は最終的にはナポレオンに降伏して消滅しました。スタッツではベネツィアには行ったことがありませんが、北のベニスと呼ばれるベルギーのブルッフェに以前訪れたことがあります。ブルッフェも美しい街でしたが、ベネツィアに比べると運河ばかりという印象ではありませんでした。建物の前でチェロを弾いている人がいます。この建物の前には本格的な歩道はありませんので、この人はおそらくここの家の住人なのだと思います。建物内には部屋も配置されています。チェロを弾いていた音楽家はやはりこの家の住人のようです。製品化される可能性はどのぐらい？ベネツィアがテーマの作品は2020年第3回レビューにも別のデザイナーの作品が進出しています。その時の作者は製品化された海賊島の作者でもあり、レゴアイデアレビュー最多進出回数を誇る方でしたが、結果は不合格。しかしその方のベネツィア作品はその後、ブリックリンクデザイナープログラムのクラウドファンディングで発売されました。こちらの画像がそのセットですが、話題の作品でしたので、日本からも購入した人は多いのではないでしょうか。以上、説明した通り、ベネツィア作品はブリックリンクデザイナープログラムですでに発売されていること、ローカルネタはもともとレゴアイデアの審査に通過しにくいことなどから、今回の作品も審査通過は難しいのではないでしょうか。高床の家。漁師のテオが住む海に建てられた高床の家です。屋根が凹凸、壁は目立つ水色、細い棒のパーツで建物を支えています。テオは漁師なので、家にはアンテナと呼ばれる漁網を引き上げるためのアームがついています。網はカニのハサミに破られて穴が開いているようです。階段の途中にはトレビュシェットという釣りの装置がついています。トレビュシェットというのは主に昔の工場用投石機を意味する言葉です。友人パブロが小型船で訪問してきました。パブロの船には船外機、エンジンがついているようですが、手漕ぎで訪問していますので、この家は海岸沿い、もしくは海岸から非常に近い場所に建てられていると思われます。テオは決して世捨て人ではなく、ちょっとユニークな感じの人なのでしょうね。高床の特徴。高床住居は主に大雨による洪水被害を避けるための建築方式で、東南アジアなどの熱帯地域で多く見られます。虫や蛇など野生動物の侵入防止にも有効です。製品化される可能性はどのぐらい？この作品の作者は建物デザインを多数公開されている方で、最近製品化された A フレームキャビンの作者でもあります。本作はとてもユニークな建物作品なので、ぜひ製品化してほしいですが、現在のデザインだと製品化するにはややボリュームが少ないようにも思えます。もう少し建物を大きくして漁師らしい内装も作った方が審査通過には有利かもしれません。いずれにせよ、同じ作者の A フレームキャビンがすでに製品化されていますので、その点も含めて審査通過は簡単ではなさそうです。レッドブル RB18。レッドブルレーシングの F1 レーシングカーとピットウォールです。2022年の F1 選手権参戦用に開発した F1 レーシングカーで、パワーユニット
エンジンを含む動力源部分はホンダが技術サポートを行っています。ホンダ自身も2026年からの F1 復帰を最近表明しています。この作品はレゴスピードチャンピオンズのサイズで作られています。レギュレーション変更に対応して開発された新型車両です。ピットウォールも付属しています。レース中にスタッフが状況を把握し、指示を出す指令基地です。ドライバーが簡単に乗り降りできる設計です。各パーツをオリジナルのデザインと交換することもできそうです。製品化される可能性はどのぐらい？レーシングカーはレゴグループがレゴテクニックとレゴスピードチャンピオンズで自ら積極的に商品開発をしているカテゴリーです。今回のレビューにはもう一つレッドブルレーシングのデザインがエントリーしていますが、どちらも審査通過は難しいと思います。トロイの木馬。ギリシャ神話のトロイア戦争でトロイアを陥落させるためにギリシャ人が罠として使った木馬です。木馬なので茶系のパーツのみで構成されています。ところどころ木目のプリントタイルも使われていますね。トロイアを攻めあぐねていたギリシャ人の兵士は木馬の中に潜み、敵を騙してトロイア市内への侵入に成功。市内の警戒が解かれ、警備が手薄になった頃を狙ってギリシャ人は木馬から飛び出し攻撃を開始。その結果トロイアは敗北し滅亡してしまいました。製品化される可能性はどのぐらい？トロイの木馬は有名なコンテンツなので、その点では製品化されてもおかしくないと思いますが、茶色系パーツのみなのと神話ではありますがローカルネタの要素も強い。それから兵器の一種とも言えますので審査通過は難しいかもしれません。宇宙船レッドドワーフ号。イギリスの SF ドラマ宇宙船レッドドワーフ号で乗組員が寝泊まりするための部屋です。実際のセットの画像はこんな感じ。再現度高いですね。アイテムも豊富です。登場人物のミニフィギュアも付属。このドラマには人間、ホログラム、ロボット、猫人間などが登場します。製品化される可能性はどのぐらい？宇宙船レッドドワーフ号は1988年から1999年にかけてイギリス BBC で放送された SF コメディドラマで、日本では NHK で放送されました。レッドドワーフ号関連作品は別のデザイナーの作品ですが、2020年第3回のレビューに作中に登場するもう一つの宇宙船スターバグが進出しましたが、結果は残念ながら不合格でした。レッドドワーフ号が今でも人気があるコンテンツだとしたら審査通過もあるかもしれません。ただしオープンスタイルのヘアセットは最近のトレンドではなくなっていると思いますので、合格する可能性はそれほど高くはないでしょう。テールスピンのシーダック号。ディズニーアニメテールスピンのシーダック号が無人島に不時着している場面。このシーンが実際に作中に登場するのかどうか、テールスピンをディズニープラスでチェックしましたが、ざっと見た限り確認できませんでした。輸送機シーダック号の元の姿はこちら。製品化される可能性はどのぐらい？テールスピンはディズニー作品ですが、これまでレゴブロック化されたことがないので、その点では審査に有利かもしれません。遭難シーンがテーマのレゴブロック商品というのはあまり見ませんが、過去には無人島のレイというセットが購入者プレゼントとして製品化されたこともありますので、それは問題ないのかもしれません。ブックヌック、ブロックの細道。本棚に置いて楽しむジオラマ。ブックヌックの路地裏をレゴブロックで作った作品です。本棚から抜き出すとこのような状態。近くで見ると狭い路地になっているのがよくわかります。ヨーロッパの古い街並みには日当たりの悪いこのような狭い路地が多い印象です。開閉式なので路地裏を広げて飾ることもできます。ブックヌックってどういうもの？ブックヌックは本棚の本の間に挟んで楽しむジオラマで、もともとは日本人デザイナーの方が始めたジオラマカテゴリーだそうです。世の中には本当にいろいろなことを考える人がいらっしゃいますね。ブックヌックは海外でもとても人気があり、路地裏、ファンタジー、サイバーパンク、SF など、現在では多くの方が様々なジャンルの作品を発表しています。製品化される可能性はどのぐらい？建物作品は
レゴアイデアレビューでは審査に通過しにくいカテゴリーですが、本作はブックヌックという点がとてもユニークです。路地裏以外にもシリーズ化できそうですので、ぜひ合格してほしいです。レゴミニフィギュアガチャ。ノブを回すとおもちゃが一つ出てくるカプセルトイの販売機です。英語ではガムボールマシンというらしいです。こちらが中の様子ですが、実際に使えるように設計されています。この写真ではカプセルが9個入っていますが、もう少し入りそうです。各カプセルにはミニフィギュアのパーツをばらして入れてあります。カプセルにはミニフィギュア本体のパーツとアクセサリーを一つ入れることができます。こちらが今回マシンに入っていたミニフィギュアたちです。若干サイズの大きい骸骨のソンブレロもカプセルにぴったり収まります。製品化される可能性はどのぐらい？カプセルトイ販売機は通常ガチャガチャ、ガチャポン、ガシャポンなどと呼ばれますが、これまでレゴアイデアレビューでは見たことがないテーマです。使い勝手も良さそうですし、ぜひ製品化してほしいです。審査通過に期待したいです。グリーンハウス、温室、野菜を育てる温室の建物です。建物の外には庭のようなエリアもあります。池にはハスの葉が浮いていて、若干和風な雰囲気。屋根には窓のパーツが斜めに並べられていますが、側面には窓のパーツはありません。温室内には棚が置かれ、鉢が所狭しと並べられています。中の様子を見ると、この温室は本格的な栽培ではなく、趣味で花や野菜を育てる場所のようですね。もしくは何かの実験用でしょうか。製品化される可能性はどのぐらい？農場関連の作品はこれまでも何度かレビューに進出したことがありますが、合格した作品は一つもありません。温室単体のセットは過去に発売されたことはないと思いますが、農場や牧場がテーマのセットはレゴシティでたまに発売されています。温室がテーマのセットも今後発売する計画があるかもしれませんので、本作もレゴアイデアでの製品化は難しいのではないでしょうか。遊戯王カードボックス、ブラックマジシャン vs ブルーアイズホワイトドラゴン。カードゲームバトル漫画遊戯王のカードボックスと、その上で対戦するブラックマジシャンとブルーアイズホワイトドラゴン。主人公の武藤遊戯が使用するブラックマジシャン、武藤遊戯のライバル甲斐バセトが使用するブルーアイズホワイトドラゴン。カードボックスは実際にカードを入れられるサイズ。製品化される可能性はどのぐらい？遊戯王は漫画もカードゲームも人気の作品ですが、日本の少年漫画はレゴアイデアレビューとは相性が悪いので、今回も審査通過は難しいのではないでしょうか。スタッツ。以上、レゴアイデア製品化レビュー進出作品の紹介でした。今回のレビューのエントリー期間は8月末まで続きますので、追加があればまた動画で紹介します。この動画へのいいねとチャンネル登録もよろしくお願いします。レゴアイデア製品化レビュー進出作品の紹介は、スタッツ公式サイトで最速で更新していますので、動画と合わせてぜひご覧ください。作品一覧ページへは、この動画の説明欄のリンクから行くことができます。それでは次回のレゴニュースもお楽しみに。